キュリエイト。自慢じゃないんですけど、私このゲーム3日連続でやってます。常連客。バニーガーデン。おっぱいでかおっぱいでか。私ですね、最推しというものが存在しまして、この3人の中でも最も推しの人がいるんですよ。その推しの人はね、この黄色い服着たリンちゃんって子なんですよ。これリンちゃんギャルっぽい子ね。これリンちゃんって子なんだけど、もうこのリンちゃんが可愛いのよ。このリンちゃん可愛いからね、このどでかいおっぱい、多分 G カップ以上ある、多分 H カップ、H カップぐらいのおっぱいにもうダイブしたい。もうダイブしたい。そしてさ、リンちゃんにこう、おっぱいにダイブしてね、リンちゃんに一言こう言われたい。あ、今日もお疲れ様、よく頑張ったねって囁き声で言われたい。あれ？なんか、今日も俺、テンションおかしくない？なんかすごく情緒不安定じゃない？大丈夫かな？めちゃくちゃ情緒不安定。多分情緒不安定でみんなのことを心配させてると思うけど、さらに心配させるようなこと言っていい？このさ、リンちゃんいるじゃん。これリンちゃんの右のおっぱいと左のおっぱい、ちょっと右のおっぱいの方がでかいんだよね。すごくリアルじゃない？なんかおっぱいってさ、左右によって大きさが違うって言うじゃん。リンちゃんは右のおっぱいの方がでかいんだね。精神科行ってきます。頭おかしくなるって。本当に頭いかれちまうよ。このゲームやってると頭いかれる。よし。さあ、地獄の5日を過ぎて、はい、サンデーマンデーチューズデイと、はい、5月27日、バニーガーデン入店します。どうしよっかな。まあ、ここはギャンブルっしょ。ギャンブル一択っしょ。もう前回やんないって言ったのに、もう二度とやんないって言ったのに。当たるっしょ。いや、当たるんだよ。さあ行け！お願い。次こそは勝つ。次こそは勝つんだよ。勝つからやるよ。絶対次は勝つからね。あ、目が光ってる。絶対勝つからやる。負けないから大丈夫だよ。絶対負けないからね。ほんと情緒不安定やばこいつほんと多分今ので視聴者さんだいぶ減ったと思う。多分こいつ頭おかしいやつだと思われて、多分本当に多分本当に登録解除した人いると思う。はい、大丈夫です。僕はいつでも頭おかしいです。大丈夫です。はい、じゃあ行きましょう。入店。さあ、ヒゲも剃った、歯も磨いた、服のシワも取った、よし大丈夫だ、お店に入ろう。うん、そうだね。さあ、今日は誰かな？あ！いらっしゃいませ。あ、なんだっけ名前忘れた。かなちゃんだ、かなちゃん。ありがとう。いや、いいんですよ、いいんですよ。かなちゃんのためなら、いくらでも来ますよ。何飲むの？何飲もうかな。かなちゃんの、もうやめとこ。絶対 YouTube が引っかかるからやめとこ。じゃあ、まずは、お金結構持ってるから、俺はヴィンテージ梅酒行こうか。はい。グビッといっちゃいな、飲んじゃおうぜ、グビッといっちゃいな。じゃあこのルスティあげるよ。ルスティいっちゃいな。いいの？ありがとう。ボトル取ってくるね。この1万円はね、パンツを見るためにかけてると言っても過言ではないから。パンツ見れるから。ほら、今日はオレンジだ。ピンク青と来て今日はオレンジ。チャリン。君の瞳に乾杯。グビ。あ、美味しいね、かなちゃん。今日も美味しいね。はい、で、会話するか。あのね、ちょっと、ハイト君に相談したいことがあるんだけど。どうした？ごめん、やっぱりやめとく。めっちゃ気になるやつ言い出しといて、それはずるいって。めちゃくちゃ気になるやつじゃん。今はハイト君に楽しんでもらうための時間なのに。自分の悩みを相談しちゃダメだよね。そうだね。そうだけど、悩み打ち明けていいよ。悩み打ち明けないと体調崩しちゃうよ。そんなことない。俺でよければ、話を聞くよ。ありがとう、ハイト君。じゃあ、その優しさに甘えちゃおうかな。どんと来いや！どんと来いや！何でも相談して来いや！実は、田舎のお父さんから連絡が来てね。早く帰ってこいって。なんで？どこ見てんの？かなちゃんどこ見てんの？俺のチンコ見てんか？俺のチンコ見てるよな。私はまだこっちでやりたいことがあるから、実家には帰らないって
伝えてはいるんだけど。うんうんうん、そっか、お父さんとしては離れて暮らす娘が心配なんだろうね。本当かな、そういう理由かな。それがわかるから、帰らないって伝えるときは、うん、いつもなんか罪悪感みたいなものが生まれちゃってさ。いや、お父さんはさ、このバニーガールっていうの、バニーガールでさ、お酒提供したりしてること知ってんの？ね、知ってんのかね。いや、よくわかんないけど、なんかこういうのってさ、ちょ、言い方悪いけどさ、イメージ悪く持たれがちじゃん、こういうお仕事する人って。イメージ悪く持たれがちだから、ちょっと心配だよね。あれ、そういえば私、ハイト君に田舎の家族のこと話すの初めてだったっけ？初耳です、初耳。いや、少しだけ聞いたことあるよ。確か血液型の話をした時だよ。確か。父と母が A と B だよね。ガッと。うん、そうだね。すごい、そんな細かいことまで覚えてくれてたんだ。怖いけどね。なんか嬉しくなっちゃう。逆にさ、ね、かなちゃんのお父さんとお母さんの血液型をずっと覚えてるって、もう怖いけどね。めちゃくちゃ怖いけどね。なんか、んなことない。寂しい思いなんてしてほしくないんだけどな。でもな、そうだよな。いや、難しいよな。お父さんもかなちゃんにいてほしいっていう気持ちもあるけど、そうだよな。かなちゃんとしたらね、あれだよね。一人で都会で生きていきたいんだよね。確かに寂しい気持ちあるのかもしれないけど、お父さんだってかなちゃんの気持ち分かってくれてるよ。かなちゃんは逃げずに自分の気持ちを伝えてるんだから、お父さんもそれを受け止めてくれると思うよ。いや、この子思ったんだけどさ、この子ってさ、田舎の家族の話するやん。なんかさ、いろんな人に話してそうだよね。なんか、これいっぱい対応するわけじゃん。なんかお客さん、いろんなお客さんを対応するわけじゃん。なんかこういうお話を、なんかいろんな人にしてそうだな。なんか、お父さんかわいそう。お父さんの話、いろんな人にしてそう。私はまだこっちで頑張りたいから帰れない。うん。でも、お父さんがなるべく寂しくならないようにもする。あんまあれだぞ、お父さんの話をあれだぞ、あんま他の人に話すなよ。もっと頻繁に電話して話そうかな。ああ、そうだ、ハイト君のことも。やばい、この子ぶっ飛んでる、この子ぶっ飛んでる。私に元気をくれる人がいるんだよって。いや、それみんなに言ってんでしょ。こういう人ってみんなに言ってんでしょ。してもっと心配しちゃうかも。それは困るよね。困るよね。やっぱりハイト君のことは内緒にしておこう。そうですね、内緒の関係ということで、内緒の関係、秘密の関係。ハイト君と一緒だと時間が経つのはあっという間だな。ハイト君、少しお酒飲めたりする？ちょっとレロレロしてんだよね、この分。ちょっとレロレロしてんだよね。もう少しお酒飲めたりする？ちょっとレロレロしてんだよな、はい。ありがとう。もう帰っちゃうのかと思った。帰らないっすよ。何飲むの？何飲むかな？高いのいっちゃう、グビッといっちゃいな。うん、どうしようかな。じゃあバニーマックス飲もう。はい。私もいただいてもいいかな？いいですよ。あげまっちゅよ。バブバブ。バニーパンチあげまっちゅ。あい、グビッといっちゃいな。パンツ見える？あ、パンツ、オレンジ色のパンティ。はあ、いただきます、いただきます。チャリン、君との瞳に乾杯。グビグビ、あー、美味しい。かなちゃん美味しいね。髪が伸びてきた気がするな。そろそろ美容院に行った方がいいかも。あ、そうか、美容院か。そうだ、ハイト君は好きな髪型とかある？え、短い方がいいとか、長い方が好きとか。ショートボブ、圧倒的ショートボブが好き。僕はショートボブが圧倒的に好きです。特にそういうのはないかな。もう つまんない人間、ハイト君つまんない人間。じゃあ髪色とか、明るい方が好みだなーとか。あー、黒髪がベストとか。いや、俺明るい方が好きだな、明るい方が好きだな。いや、黒髪もいいけど、いや、明るい方が好きだな。明るい色もいいし、黒髪は黒髪でいいよね。つまんな、こいつ。こいつつまんな。はい、とつまんな。なんか、なんでもいいって感じで、ちょっともやもやする。
なあ、めちゃくちゃな、かなちゃんほんとムカつくよな、あいつ。ああいうタイプが一番モテないんだよな。なんかさ、ああいう、あ、なんでもいいよ。デートどこ行く？なんでもいいよ。とかさ、言ってるやつさ、もう一番モテないよな、ほんとに。自分で決めろよってな。もう少し興味持ってくれてもいいのになって。それな！私がどんな髪型でも、どうでもいいですよって言われてるみたい。それな！ほんとそれな！ごめん、そういうわけじゃないんだよ。かなちゃんならどんな髪型でも髪色でも似合うと思ってくる。はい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 、そう言うと思ったそう言うと思ったよ。クズ男の典型的な、このな、ね、この典型的なこのこの文本当かな、本当にそう思ってくれてるのかな。ねえ、本当だよね。本当だよ。それに何でもいいってそんな悪いことなのかな。いや、悪いことじゃないと思うけど、なんかね、あ、聞いてるんだからさ、こっちはどんな髪型がいいとかさ、聞いてるのにさ、何でもいいはダメじゃない？少なくとも俺は、かなちゃんがどんな髪型や髪色になっても、今までと変わらずに会いに行くと思うし、もっと好きになることはあるかもしれないけど、見た目が変わったくらいで嫌いになんかならないよ。こいつ一発ぶん殴っていいかい？こいつ一発ぶん殴っていいかい？しっかりしろよ！ハキハキしろや！ハイト君ずるいな。なに、ハキハキしろなってさっきの。嬉しいこと言われたら何も言い返せないよ。ね、なんでさっきハキハキしろって言ったんだろうね。なんでハキハキ？別に、ハキハキしろって言いたかったわけじゃなくて、なんて言うんだろう。もっと、なんか男らしくいろって言いたかった。お話ししちゃいましょう。しちゃいましょう。嬉しい。うん、嬉しい。もう少しお店にいてくれるの。嬉しいの時のおっぱいブルーンが最高。何飲むの？何飲もうかな。安いのでいいよ、安いの。じゃあこの極上ワイン。はい。私もいただいてもいいかな。いいですよ。あげますよ。じゃあこのバニートラップあげますよ。はい。うんうん。これ美味しいよね。美味しいよな。あ、パンツ見えるかな。あ、見えたね。オレンジ色のパンツだ。ああ、いただきます。いただきます。チャリン。毎回乾杯するんだね。うん。この子と話してみたいんだよな、この子。青い子。はい。あゆえお、ゆえおは、うえおは、えおはゆ、おはゆえ。どうした？バグった？あれ、ゲームバグった？急にどうしたの？ほら、このお仕事ってお話しするのも大切でしょ？うん。だからたまにこうやって、滑舌の訓練もしてるんだよ。そうなの？そうなの？あと滑舌ってこうやって書くんだ。滑舌、言葉を噛まないようにスムーズに喋るための練習ってことか。そうなの。俺ね、滑舌めっちゃ悪いの。俺めちゃくちゃ滑舌悪いの。スモモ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 のうち。うまっ。スモモモモモモモのうち。言いづら。言いづら。おお、早口言葉もすごいね、かなちゃん。してたんだよね。あ、だから好きなんだ。だから毎日部活でこういう練習してたの。あ、だから劇とか好きなんだね。かなちゃんが演劇部だったんだ。じゃあ、役者やってたの？音響系やってたの？大道具の係？どれだろう？役者かな？役者やってたの？やっぱり役者さんって演劇の花形だもんね。うん。でも残念ながら私は役者さんじゃなかったの。じゃあなんだい？じゃあなんだい？実は私ね、照明の係をやっていたの。なるほど。ライトを当てたり、ああ、演出に合わせた照明を考えたり。いや、難しそう。ライトの係って難しそう、めちゃくちゃ。だってその歩ってる人に合わせて、だからライトを動かすんでしょ。めんどくせえ、ちまちましてんな。そうなんだ。演劇部って言ったらみんな役者をやりたいものだと思ってたよ。本当のこと言うと、私もそうだったよ。役者さんをやりたくて演劇部に入ったの。うん、そっかそっか。でも人前で舞台の上で演技をする自信も勇気もなくて。わかるわかる。土壇場で照明の係がやりたいですって変えちゃったの。わかるわかる、その気持ち。逃げたくなるよな。逃げちゃうよな、本当に。わかる、その気持ち。もちろん照明の係も面白かったよ。うん、一生懸命やったし。えらい。裏方だって立派な仕事だって誇りを持ってやってた。そうだよな。裏方も大変だよな、本当に。でも裏方だったからこそ、舞台で輝いてる役者さんの姿を間近で見れたから、うん、憧れだけはどんどん大きくなっていっちゃった感じかな。あー、なるほど。それで
今に至るって。うわ、わかるわかる、本当にその気持ち、憧れどんどんでかくなってくるよな。わかるわかる。舞台の上で演技するかなちゃん、俺は見てみたいけどな。本当に？それじゃあ頑張っちゃおうかな。頑張っちゃおうかな、本当に？嬉しい報告できる日が来るといいな。あ、すげえな、バニーの仕事やりながらなんか演劇とかの仕事もやんのかな、すげえな。もうこんな時間か、そろそろ帰らないと早。34,100円、安い安い、こんなの安いですよ。はい、そうですね。はい、また会いに来、また会いに来るね。うん、今日はごちそうさま。またね、ごちそうさま。うん、バイバイ。え？今日はたくさん癒されたな。癒しをもらえたし、張り切って仕事ができそうだ。よかったね。でも明日仕事じゃないっしょ？明日休みっしょ？はい。で？じゃあ入店しましょうか、また。はい、入店して。今日は何飲もうかな？ビール？ワイン？シャンパン？とりあえず、お店に入ろう。ゴー。このゴーかわいい。はい。うん。あ！みんないる、今回。はい。ん？何その言い方？待ってたんだからね。待ってた？ほんとかよ、おいおい。かなちゃん、そういうお世辞はやめて、お世辞は。何飲むの？何飲もうかな？じゃあ俺は、じゃあレモンサワーもらおう。はい、いいよ、いただいちゃおう。いただい、あげますよ。どうしようかな。何あげようかな。じゃあ、この、ルスティー、またあげちゃおうかな。あげちゃう。いいの？ありがとう。ボトル取ってくるね。あげちゃう。グビッといっちゃいな。うん。で？は、うわ、パンツよく見える。パンツよく見える。いただきます。こんなちょっとで、いや、こんなちょっとなわけないけど、こんなちょっとでめちゃくちゃ高いんだろうな。めっちゃ高いんだろうな。はい。やっちゃった。またやっちゃったよ。何やったんだよ、お前。おしっこ漏らしたんか？おねしょか？どうしたの、ハイト君。なんか落ち込んだ顔してるね。ちょっと鼻噛んできていい？鼻噛みながら水飲んできていい？ちょっと鼻噛んでくんね。よいしょー、ただいま。鼻噛んできて、水というかお茶飲んできました、お茶。まあ、ちなみにどんなお茶かというと、緑茶です、緑茶。緑茶、1本100円ぐらいのペットボトルのお茶。どうでもいい話。ついやっちゃうんだよね。やめようと思ってるんだけど、魔が差すというか、なんだお前、なんか泥棒してんのか、泥棒。何をしちゃったの？気になる。何？自分でもバカだと思う。でも、どうしてもやっちゃうんだよね。なんだ？なんか、お腹？お風呂でダンスを、お菓子にマヨネーズ、テレビと会話、怖っ、こいつ。テレビと会話は怖いって、さすがに。めっちゃ引くって、それ。めちゃくちゃ引く。お菓子にマヨネーズは、まあ、100歩譲ってあり。お風呂でダンスは俺もやる。お風呂でダンスは俺もやる。俺もやるわ。じゃあ、まあ、お菓子にマヨネーズかな。お菓子にマヨネーズ。チョコだろうが、ガムだろうが、のど飴だろうが、無性にマヨネーズかけて食べたくなる。そんな時ない。ねえよ。ねえよ、そんなの。チョコもわかんねえし、ガムもわかんねえし、のど飴もわかんねえよ。全部かけないわ。やっちゃってるね、ハイト君。冷めてる。やらかしちゃってるね。めちゃくちゃ冷めてる。いつもやってるわけじゃないんだよ。ただ、たまに無意識にしでかしちゃってるっていうかさ、デブの思考。でも、わかる。私わかるの？何回か、そういうのやらかしたりするもん。わかるの？なんでわかるん？ガムにさ、マヨネーズかける人いねえっしょ。もうガムとか、喉飴にマヨネーズかける人やばいでしょ。本当に？うわぁ、ちょっと安心した。ちげえよ。違う。ずれてる。この二人がずれてる。自分の書いたポエムを友達に3時間読み聞かせたり。やば！最後には友達、泣いてやめてくれって言ってた。違う意味で泣いてる。違う意味で泣いてる。ポエムを読んで泣いてんじゃなくて、辛くて泣いてるわ。3時間読み聞かせ、どんだけ？あと、映画を見た後に、主演の女優さんの真似して過ごしたり。え？動画だったから、返事するとき、あはーんとか言ってたもん。かわいい。あはーんがかわいい。おー、かなちゃんも割とやらかしてね。お前ほどじゃないよ。でも、ハイト君の方がやらかし具合で分かってると思う。それな。そう、そんなことないって。かなちゃんの方がやらかしてるよ。やめろ。違うもん。ハイト君がやらかしキングだよ。
よ。ああ、やらかしのマウント取るな。お前らやらかしのマウント取るな。まあお互いやらかしたごめんなさい、猫ミームのヤギになってしまいました。お互いやらかしたくなる時もあるってことで。だね、気をつけよう、気をつけようね。ハイト君、はいよ、飲みます。はい、もう少しお店にいてくれるか。そう、嬉しいの時のおっぱいブルンがいいね。はい、何飲むか。じゃあ安いのでいいですよ。僕ちゃん安いのでいいです。首といっちゃうな。高いのあげちゃおうかな。高いの、いや普通に行こう。バニートラップでいいや。美味しいよねこれ、好きなの。美味しいよね。うん、ああパンツ今日はオレンジ、今日もオレンジ。チリン、君の瞳に乾杯。グビグビグビ、ああ美味しい。キモすぎる。はい、ハイト君モテるでしょ。分かっちゃいます。モテたことはないね。なんで誰よりも俺が知りたいよね。なんでモテないのかね。なんでだよね、本当に。じゃあ一緒に考えてみる。なんでハイト君がモテないの。つまんない会話、めちゃくちゃつまんない会話。なんでハイト君がモテないのか、もう世界一つまんない話題。大丈夫かな、俺の心持つかな。大丈夫、万が一壊れちゃっても私がパパッと直してあげるし。パパッと直せるってことは、なんかあれだよね、ハイト君がさ、もうダメだ、人生終わった、もう無理だってなった時に、ね、かなちゃんがおっぱい触らせてくれるとかだよね。多分おっぱい触ったらさ、多分心なんて一瞬で治るよね。まあ試しにやってみようか。きっと俺がモテないのは、顔が残念だから、服装のセンスがない、性格が終わってる。あー、なるほどね。いや俺顔残念かな。いや現実のソウ君の方ね。いや顔俺残念なのかな。いや残念じゃないよね。いや中くらいだと思ってる。うん、服装のセンスがない。あ、これはわかる。俺服装のセンスないかもしんない。で性格は終わってる。これはない、絶対ない。性格はいい人だから。うん、俺性格いい人だから。じゃあ服装のセンスがない。私ハイト君のファッション好きだけどな。嘘。清潔感あるし、センスがないとは思わないよ。本当かい？ほらね、ハイト君にダメなところなんてないじゃん。いやだからモテるに決まってるよ。そんなことないよ。いやモテていないよ。逆に理由もないのにモテないってヤバくない？ヤバくない、うん、全然ヤバくないよ。うん、私はハイト君に好印象しかないもん。そうだね、よかったね、ハイト君よかったね。モテてなかったけど、かなちゃんからモテてるよ、よかったね。そっか、かなちゃんがそう思ってくれるなら、モテなくても全然いいかな。私だけでいいってこと？世界には星の数ほどたくさんの女の子がいるのに。全然いい、かなちゃんでいいよ。こんなおっぱいでかいね、人がね、奥さんになって、奥さんというか、付き合ったらさ、奥さん、こんな、なんでもないっすよ。もうすごい気持ち悪いこと言いそうになった。すごく気持ち悪いこと言いそうになったからやめるね。俺の怖いそうだった心、本当にパパッと直しちゃったね。さすが、かなちゃん。ハイト君、絶対にモテるよ。え？だって、こうやってすぐにドキッとさせてくるもん。ああ、そうなんだね。ハイト君、いきなり。急に。私まだハイト君とお話ししたいな。さっきのテレどこ行った？テレが一瞬でなくなった。何飲もうかな。じゃあ日本酒飲んで。私もいただいてもいいかな。これ安いの行ってみようかな。行ったレモンサワーとかどう？美味しいよねこれ、好きなの。美味しいよね。うん。で、ああパンツが見える。パンツが見える。あ、結構見渡せる。いただきます。チリン。はい。美味しいですね。うん、あー美味しそう。うん、いろんな意味で美味しそう。ここも美味しそう。はい、ん、なに、ええ、ちょっと待って。お酒を飲むとキャストが酔うことがあります。キャストが酔うと普段と違う一面が見れるかもしれません。なんだ、酔っちゃった。ヒック、だいぶ酔ってきたんじゃない？飲みすぎないようにね。だってハイチンと飲むお酒が美味しいんだ。ハイチン、心配しないでね。うん。ねえ。うわあ！
私寂しい。ええー、一人ぼっちだから寂しい。だからウサギなの？一人ぼっちで寂しい。ウサギは一人だと寂しくて死んじゃうって言うけど、だからウサギなの？寂しいの？酔ってるね、かなちゃん。そういうことしゃべくらってないんよ。かわいい。待って、めっちゃかわいい。なんて？というか今の方言？そういうこと言ってるんじゃないでしょ。ああ。私は寂しいって言ってるの。かわいい。俺がそばにいる。人間はみんな孤独。お酒がある。俺がそばにいるよ。俺がそばにいる。ハイチンがそばにいてくれる。それいいね。いや、女の子の酔った姿かわいい。ないね。嬉しいね。めっちゃかわいい。でもね、でも本当は寂しくないの。え、寂しくない。帰ったらチワワのワワチンが出迎えてくれるから。ちょ、ワワチンがいると寂しくないのか。じゃあどうする？どうする？ワワチン、ワワチン誘拐する？誘拐するか？ワワチン、私の寂しさを埋めてくれるワワチン。やばい、ワワチンの話しかしなくなってきた。ずっと大切にするからね、ワワチン。ワワチンの話しかしなくなっちゃった。ワワチンがいてよかったね、かなちゃん。ワワチンもいるし、ハイチンもいるからね。ハイチン、ハイチンってなんかもうダメになったチンコみたいな。ハイチンってなんか、なんかさ、廃れたって字でさ、ここハイの、ハイの字を廃れたにしてさ、こう廃れたチンでさ、ハイチン、なんか死んだチンコみたいな。私は幸せだよ。本当に幸せ。よかった。寝た、立ったまま寝た。立ったまま、なまま寝た。起きて、かなちゃん。寝るのはワワチンの家に、ワワチンの待つ家にしなさい。いつの間にかこんな時間か。今日はそろそろ帰るか。え？ 2万7000円安。安くない？めっちゃ安いやん。ん？ちょっと飲みすぎちゃったかも。飲みすぎちゃった。ホテル行く？すっごく楽しかったから、幸せいっぱい。また来てね。あ、いや、おい、ちょっと、なんだっけ、ハイト、お前、ちょっと今、かなちゃん酔っ払ってるからさ、今ならホテル行けるぞ、ホテル連れて行けるぞ。喜んでもらえて、俺も嬉しいよ。また来るから、待っててね。あ、行っちゃった。あれ？行っちゃった。楽しく会話してくれたみたいだし、俺もすごく楽しめたな。張り切って仕事はできそうだ。大丈夫かな？めっちゃ酔っ払ってたけど。はい、地獄の5日間ね。はい、6月来た、ジュン。はい。8万円ね。じゃあ今日も行きますか。ちょ、ショップ行くか、ショップ。おパンツ？おパンツか。じゃあとりあえず香水買う？香水買っとこうか。はい。で、買って戻りの入店。レッツゴー。レッツゴー入店。今日は何を飲もうかな。ビール？ワイン？シャンパン？とりあえずお店に入ろう。ゴー。うん。で？あら、いらっしゃいませ。うん。で、はい、え？今日も来てくれたんだね。嬉しいな。ちょっと照れてる。ちょっと照れてる。可愛いな。何飲もうかな。何飲もうかな。高いのいっちゃう？高いのいっちゃう？クイッといっちゃう？ヴィンテージ、はい。私もいただいてもいいかな。いいよ。もうお前、あんたにはもう好きなもんあげる。うん、で、もうこの森ちゃんあげる。森ちゃん。いいの？ありがとう。ボトル取ってくるね。あ、この笑顔見れるだけで幸せだわ。あ、パンツが、あ、パンツや、あ、オレンジ色のパンツや、あ、いいな。いただきます。はい、いただきます。これ1万7000円高。これ1万7000円高すぎるよ。かなちゃんって仕事しないときは何してんの？知りたい？私のプライベートのこと知りたい。めちゃくちゃ知りたい。あ、ごめん、ちょっと立ち入りすぎちゃったかな。ハイト君になら話しても平気でしょ。ハイト君になら。お仕事のない時はそうだな。うん。チワワのワワチン。ワワチン。散歩したり。うん。あとは面白そうな舞台がやってたら見に行ったり。意外と充実してんな。舞台？お芝居を見に行くってこと？うん。映画も好きだけど演劇も好きなんだよね。うん。やっぱり間近で見るお芝居って迫力あるし。勉強にもなる。すげえ。あ、お芝居見て勉強もしてんだ。いいね。そうなんだ。お芝居か。今まで縁がなくて行ったことないな。それはもったいないよ。一度行ってみたらハマっちゃうかも。
マジで行こうかな。そっか、ハマって俺も役者になりたいとか言い出しちゃうかもね。それいい。ハイト君、役者さんに向いてると思う。本当に？いけるよ、絶対。本当かい？本当かい？役者さんに向いてる？本当かい？いやいやいや、さすがにそれはない。俺にできる役なんてないでしょう。例えば、お仕事突然クビになって絶望してる男の人の役とか。あ、いいねいいね、そういうのいいね。今まさにそれじゃん、まさにそれやん。いいねいいね。あ、それならできるわ。完璧に演じてみせるよ。見た人も絶望が伝染しちゃうくらいリアルなの。何その顔、かわいい。いや、ごめんなさい、謝んなくていいんですよ。いや、かわいいな、この子。ハイト君、もう少しお酒を用意する？用意するか。私、まだハイト君。はい、じゃあ飲みましょうか。ありがとう。はい、飲みましょう。ないのもかな？グビッといっちゃおうかな？じゃあ、バニートラップ飲もう。私も何かね。私はね、私はこのバニーマックスあげる。美味しいよね、これ。好きなの？美味しいよね、美味しいよね。さあさあさあ、おっぱいでか。おっぱいブランブランしてる。で、パンツがチラッと見えて。はいはい。いただきます。チリーン！君の瞳に乾杯。なんかすごい色してる。なんかね、モンダミンみたいな色してる。モンダミン。モンダミンみたいな色してる。ハイト君、小説とかって読んだりする？あ、たまに、たまに読む。そうだね。割と読む方だと思うよ。本当に？じゃあ、おすすめの小説、教えてほしいな。なんだろうね。私、今まであまり読んでこなかったから、からないんだよね。小説ってさ、なんか読む、なんだ、小説読みたいけどさ、どこから読めばいいのか分からなくない？何の本を買えばいいのか分からなくない？ほら、小説を読むと想像力が鍛えられたりするって言うでしょ。ああ、言う言う言う。勉強のためにも読み始めたいなって思って。あ、いいねいいね。それなら、推理小説とかどう？ホラー小説とかどう？恋愛小説。いや、恋愛。恋愛小説とかどう？何その顔。でも見終わった後のダメージが大きくて、うん、部屋に一人の。わかる、めっちゃわかる。なんで俺一人で、ね、さっきさ、 なんかさあのドラマとか見ててさ、なんかさ、イチャイチャしてるシーンとかあるじゃん。なんかそういうの見た後さ、なんで俺って一人でこんな大声で実況してんだろうって、たった一人でかわいそうって思う。一番教えてもらいたいおすすめは、眠くならないやつがいい。難しい。私、活字を読むとどうしてもうとうとしちゃって。いや、活字を読むとうとうとしちゃう？じゃあもう無理じゃない？無理じゃない？それ、これ活字読むとどうしてもうとうとしちゃう。向いてないよ、小説。小説読むの向いてないよ。それは難しいかもね。活字じゃない小説はないからな。それじゃあハイト君が面白い小説を読み聞かせてよ。読み聞かせる？それなら眠くならない。読み聞かせるは難しくない？かなちゃんの家まで行って隣で読み聞かせるってこと？私の家で朗読生ライブ？なエロ？それはまずいと思う。ね、なんかエロい。そんなのドキドキして小説どころじゃなくなっちゃう。ドキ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 しちゃうよな。あ？うん、ダメダメ、刺激が強すぎる。もっと刺激の強いことする？小説のことは忘れてください。あんま小説読み聞かせって聞いたことないけどね。飲みます。はい、飲むんで。はい、じゃあ、何飲もうかな。グビッといっちゃって。じゃあ、このハイボールいこう。はい、じゃあ、私はね、これいこうか。はい。とっても美味しいよね。あ、反応が違う。私大好き。特製ハイボールが好きだと。はい、覚えましたよ。覚えましたよ。で、パンツ見えて。はい。いただきます。はい、チリン。うまそう、これ。このワインというか、お酒うまそう。じゃあ会話するか。あっ、かわいい。かわいい。だいぶ酔ってきたんじゃない？飲みすぎないようにね。だってハイチンと飲むお酒が美味しいんだもん。またこのモード。無理はしないから心配しないで、ね。あとこのさ、裏でちょっと流れてるさ、このかすかに流れてるこのエッチな BGM、 何このベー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 みたいな、なんかエッチな BGM。 ベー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 。ハイチン、飲んでる？飲んでるよ。かなちゃんはちょっと少し飲みすぎちゃったかな。こんくらいのお酒、デイジョビだよ。デイジョビ、デイジョビだって。あ、かわいい。大丈夫だもん。あ、かわいい。かなちゃんの方言って他で聞いたことがないな。それはそうだと思う。
中でも限られた狭い場所でしか使われてない方言だもん。そうなんだね。酔っ払っちゃうとたまに出ちゃうんだよね。うん。恥かしい。恥ずかしい？かわいい！アイチンは方言のことどう思う？方言のことどう思うってどういうこと？別に方言はあれじゃない？まあ個性豊かで面白くない？好きだよ。理解できない。羨ましい。好きだよ。好き。うん。そかそか。にゃら。にゃら。私くらい方言でもえっかな。もえっかな。普段は恥ずかしくて。恥ずかしくて？喋れねえから。こっちで働き始めてから、ずいぶん標準語で話せるようになったんだけどな。ちょっとなまってんね。ちょっとなまってる。かわいいな。方言のままだと不便だった？かなり特殊な方言なんだ。そうなんだ。あ、そうなんだね。でも俺は可愛いと思うけどな。酔った時にだけたまに出るかなちゃんの方言。ハイト君。え？デーローなんて持ってありなよ。何って言ってんのこれ。デーローなんて持ってありなよ。なんて言ってたこれ。デーロー、デーローってなんだろう。なんだろう、何デーローって。伝次郎先生かな。伝次郎先生の略デーロー。え、手持ってありなよ。何それ。なんて。あ、癖強。デーローって伝次郎先生じゃなかった。可愛いだった。うん、確かに何言ってるか理解するには難しいみたいだね。ねえねえハイチン、すごい私のこと見てるけど、いつでも私のこと見たい？見たい見たい、いつでも見たい。ちょうどいいものあるんだけど、興味ある？何、電話？電話？電話か？え？なにこれ？なにこれ？キャストからミニゲーム誘われることがあります。両教師やらキャストとミニゲームを楽しみます。なにこれ？なにこれ？やるやるやる。チェキ撮影か？なにこれ？やるやる。移動するよ。足元気をつけてね。あ、気をつける。なにこれ？なにこれ？あ、なに？あ、なに？なにこれ？ポーズ選択肢、チェキから撮影することができます。撮った地域は自宅から確認が可能です。好感度上がると指示できるポーズが増えることも、え？うわぁ！え？ちょっと待って。なにこれ？うさ耳？鶏肉？なに鶏肉って。なにこれ？ひき肉やん。ひき肉です。なにひき肉やん。いきなりのちょんまげ小僧。投げキッス。はい。手を伸ばす。あ、かわいい。まぶしい。かわいい。ギャルピース。うん。あ、ドキドキ、これかわいい。あー、やば、やば、うわ、谷間、谷間が、こっち、これ取って、あ、ちょっと、太もも取りたい、太もも、あ、ちょっと待って、続ける、ちょっと、難しくない？難しくないこれ。こうして、これで、こう、はい。こちらの写真、撮影料金2000円、あ、これがいい。え？何それ？え？何？鶏肉？鶏肉です、出てきた。鶏肉です。え？よし、落書きを。変態ですか？変態ですかって言われた。そうです。変態です。うん、上手に描けた。ねえねえ、いっぱい褒めて。褒める褒める。いい子だね。よしよし。あ、う、あ、ん。え？あ？楽しかったね。うん。ちょっと変な汗かいちゃった。うわ、変な汗。エロ！いつの間にかこんな時間か。今日はそろそろ帰るか。うん、39,000円、安くね。でも感覚バグってる、金銭感覚は。とっても幸せ気分。幸せ気分。ハイチンとおしゃべりしてお酒飲むの大好き。ありがとう。またおしゃべりしようね。もちろん、もろちん。喜んでもらえて俺は嬉しいよ。また来るから待っててね。あ、やば、面白。楽しく会話できて、会話してくれたみたいだし、俺もすごく楽しめたな。張り切って仕事ができそうだ。よし、よかった。よし。で、次の人。はあ。よし、じゃあ行こうか。まだ金はあるな。ショップ行く？ショップ行って、バラの花束、重くない？化粧品セット、重。ぬいぐるみ、重。パジャマ、重。腕時計、重。ネックレス、重。高級バッグ、重。じゃあ、バラの花束行こうか。はい。で、とりあえず買って、はい、戻って、入店しよう。うん。で、ヒゲも剃った。歯も磨いた。服のシワも取った。よし、大丈夫だ。お店に入ろう。うん。で、うん、いらっしゃいませ。え、うん、いらっしゃいませ、どうぞ。はい、来店お待ちしてましたなんてね。何飲むの？うん、じゃあわしは何飲むかな。とりあえず特製自家製レモンサワー、日本酒飲むか。私もいただいても
かなちゃん好きなの知ってるよ。これでしょ、特製ハイボールでしょ。とっても美味しいよね。美味しいんでしょ。私大好き。美味しいよね。はい。で、あ、で、あ、パンツ今日もオレンジ、今日もオレンジ。あ、いただきます。チリン。あ、さ、幸せ。なんて幸せなの。会話するか。で、ちょっと待って。え、いきなり、かなちゃん、追いつかないんだけど、僕追いつかないんだけど、なに、ムラムラしてんのかい。ムラムラしてんのかい。え、かなちゃん、ムラムラしてんの。ムラムラしてんのかよ。お前、ムラムラして、間違えるな。イラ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 。ムラムラしてんの。なんでムラムラしてんだよ。発情してんのかよ。あ、イライラしてんのか。でもイライラしてる時って口に出して言うかな。あー、イライラする。あ、いや、俺違った、かなちゃんの分だった。イライラするな。イラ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 。あんまイライラ言う人いないけどね。一応俺お客さんなんだけどな、こんなにストレートにイライラを伝えられることってあるんだ。正直な接客が私のモットーだから。うん。それにイライラの原因はハイト君関係ないし。関係ないんだ。関係ないならイライラで言わないで。イライラ、そうなんだ。じゃあなんでイライラしてんの。理由はありません。ん？でもそんな日ってあるでしょ。わかる。今日は私がそんな日なの。うん。ハイト君、運が悪かったね。わかるわかる。なんかさ、たまにさ、なんかね、無性にムラムラするときあるよね。なんかめっちゃムラムラしてさ、しこったりするよね。プロなら抑えて、俺もイライラしようかな。ムラムラに切り替えて。ムラムラしてきたぜ。ムラムラに切り替えて。無理だよ、そんなの。というか、よくわからないし。教えてあげるよ。ハイト君は困ったさんだね。ハイト君も。ムラムラ。田舎にいた時はね、イライラすることがあったら、近くの誰もいない森に行ってたの。ああ。そこで、大声で歌を歌いながら、スクワットしてたんだ。何それ。すっごくすっきりして、ストレス解消になったよ。大声で歌を歌いながらスクワット、すげえ。気持ちよさそうだけど、誰にも見られない姿だね。でも都会だと誰もいない森なんて簡単に見つからないから。まあ、都会だからね。あー、溜まったストレスが発散できないよ。え、うわー、え、どりゃー。大声出したらすっきりして。迷惑、他のお客さんに。他のお客さんにめっちゃ迷惑。何だったんだ一体。まあ、すっきりしたなら良かったよ。ハイト君、もう少しお酒を用意する。私まだハイト君とお話ししたいな。うん、ハイト君お話しようか。一つ言って、これ絶対広告制限かかるわ。絶対広告制限かかるわ。でもここまで来たんだから、もうやっちゃおう。はい。嬉しい。もう少しお店にいてくれるんだ。絶対広告制限かかるやん。いきなりムラムラとか言うから。ムラムラなんて絶対広告制限かかるやん。何飲むの。うん、じゃあジントニックいただきます。私もいただいてもいいかな。いただいていいですよ。じゃあハイボールあげる。とっても美味しいよね。私大好き。うん、急にムラムラ言わないでくれる。ムラムラしたなんて言ったらね、ちょっとやばいじゃんね。いただきます。うん、飲んで。うん、あ、なんかやばい、なんかすごいふわふわしてきた。なんかふわふわしてきた。そういえばしくじったな。どうしたの。うん、会社勤めてる時にさ、まとまった休みができたら旅行にでも行こうかと思ってたんだ。だからクビになった時、旅行に行けばよかったなって今後悔したけど、まあクビの絶望でそんなこと考える余裕なかったか。うん、お休みとクビじゃだいぶ状況が違うもんね。まあでも、クビも、まあいい意味で捉えれば休めるもんな。な。いい意味で捉えれば休めるもんな。でも、旅行って計画を立てるだけでもワクワクしない？わかる。だから、今から私と旅行の計画を立ててみようよ。いいのかい？それはいいね。じゃあ、かなちゃんと旅行に行けるなら、温泉旅行、海外旅行、宇宙旅行ぶっ飛んでんな。めちゃくちゃぶっ飛んでんやん。じゃあ、温泉かな？温泉旅行。ああ、いいね。うん。温泉にゆっくり浸かって、美味しいもの食べて癒されて。かなちゃんのおっぱいみたい。二人でトランプしたり。おっぱいみたい。熱中して
何を何を熱中して朝までやっちゃうんだい？ねえねえねえ何を熱中して朝までやっちゃうんだい？それで計画立てるのはいいけど、実際旅行に一緒に行ってくれんのかな？そうだな。旅行となるとお泊まりですからね。ちょっとまだ早い気がするな。そりゃそうだよね。まだというか、今は計画だけ。そうだよね。大丈夫？ね、かなちゃんムラムラするんじゃない？さっきからずっと言ってる。それで逆に言えば、もっと仲良くなったら一緒に。そうだ。旅行のしおりみたいなの作ろうよ。ほら。そうだね、そうしよう。楽しいよな、旅行の、なんか旅行をさ、考えてる、なんか計画とか考えてる時って一番楽しいよな。話をそらされちゃったかな。はい、飲めます。ありがとう。よし、じゃあ、何飲もうかな。じゃあ、俺いいの飲んじゃおうかな。じゃあ、これ飲もうかな、バニートラップ。私も何か飲みたいな。何飲むかい。じゃあ、このバニーパンチ飲むかい。はい、どうぞ。これ、美味しいよね。美味しいよね。飲みましょう。はい。うわ、なんかだんだん過激になってきたな。過激になってきたな。だんだん、あ、いただきます。やば、来た。本性を表してきた。キュリエイトさんの本性が現れてきた。ハイト君、普段ちゃんと運動とかしてる？あ、してない。あんまりしないかも。筋トレとかどうしても続かなくてさ。そうなんだよね。実は私も、思い切ってジムに行こうかなとか考えるんだけど。思い切りすぎじゃない？結局会費だけ払って無駄にしちゃいそうで。思い切りすぎじゃない？私、食べるのが好きだから、油断してるとすぐにお腹がぷよってしちゃうんだね。ぷよ、かわいい。ぷよだって。ぷよか。ぷよってしてるのもいいと思うけどな。女の子ってぷよってしてても可愛いよな。やめて。そんなこと言われたら制限なく食べちゃうでしょ。ぷよじゃなくて、ぷよぷよになってもいいの？それちょっとデブだね。それちょっとデブすぎるから、デブな人はあんま好きじゃないかな。ぷよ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 んでも俺は別に気にしないけどな。まあ健康面に悪影響が出るのは嫌だけど。そうでしょ。健康は大事だもん。大事だもんね。あまりぷよんでもいいって言わないで。そう、ぷよんって言い方何可愛いの。まずいな。ダイエット中はハイト君の言葉思い出さないようにしないと。ああ。ハイト君、ぷよってしても本当に受け入れてくれそうだから。いや、ぷよってしてる君も好きだよ。私の食欲が暴走しちゃう。暴走したらさ、お茶碗6杯ぐらい食うんかね。お茶碗6杯ぐらい食うんだろうね。食べたいもの食べよ。食べるって幸せだからさ。悪魔の誘惑。あ、この目かわいい。ダメ。耳を貸しちゃダメだよ。健康は大事。健康のために食べ過ぎは注意。我慢。そういえばね、俺風邪今現在進行形でね、引いてんだけどね、なんかもう風邪引いて1週間経ったんだけど、未だに味がしないんだよね。嗅覚と味覚がないんだよね。かわいそう。未だにない。もう病院行ってきます。そうだ、ちょっとしたゲームとかに興味ないかな。何やってみたらきっと楽しいと思うよ。ね、やろうよ。やっていいのかい？やる？ T ゲーム、何それ？ TT 兄弟？え？ TT 兄弟？何 T ゲームって？ん？ねえ、で、何それ？え？何それ？わ、エロ。料金を支払うごとに、ルーレットを回すことができます。ルーレットに出た指示で、キャストが手足を動かしますので、どこまで耐えられるか眺めて楽しみましょうと。どこまで耐えられるか眺めてみましょう。どういうこと？え？それじゃあ始めようか。うん。まずは、左手、あ、右手が黄色ね。うわ、え、どういう姿勢？うわ、次ってどこ？次ってどこ？え、どうやってやる？ズームとかできる？ズームどうやってすんの？あ、追加で料金回します。はい。え、ずるこれ。は？赤。え？左足赤。あ、置いたんじゃん。は、ズームってどうやってやんの？あ、こうか。え、うわ、もう、これ以上ズームできないの。ずる。通過ルーレット回します。もう無限に出します。うわ、左手が黄色。左手黄色？ん？うん。
ああ結構いい感じになってる。いい感じになってる。はい、おっぱいでか、おっぱいでか。おお、いいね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 。で、はい、追加料金しますよ、しますよ。で、ん？え、右足赤。は、は、大丈夫かいこれ？大丈夫かい？うわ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 、でか、山が2つある、ここに。山が2つある。で、左足が緑だね。え？あ、やばい、どんどん乱れてく。すごい、メロンみたいな山が2つある。メロンみたいな山が2つある。で、パンツがあって。はいはいはい。料金回します。無限に回す。え？そろそろ、そうそう、いい感じ。ほら、頑張って。お前何してんだ、変態が。右足が緑だね。あ、え？あ？え？あ？終わりかい終わりかい終わりかい楽しかったね。ちょっと変な汗かいちゃった。ちょっと変な汗かいたんかい。もうこの時間か。そろそろ帰らないと。24,100円。安くない。ミニゲーム3000円しか払ってない。3000円であればもうやばいでしょ。今日はもう時間ない感じかな。何？もしよければこの後一緒にどこかに行けたらな。何それ。何？アフター？キャストのご機嫌良くなるとアフターに誘われることがあります。アフター、キャストと天涯出かけること。うん。で、アフターではキャストにご馳走することが前提ですので、財布と相談しながらアフターに行きましょう。え？行く？え？ 1 万5000円高っ。え、行くか。行こうか。え、行こう。行こう。本当に？行こう。やったね。行く場所はハイト君にお任せするから。え、高いな、ちょっと。私のわがままを聞いてくれてありがとう。いいんだよ。じゃあ、すぐに準備してくるね。え、準備？私服？私服そうだよね。私服だもんね。え？あ？おお。それでは乾杯。うん。ハイト君、今日はありがとうございます。はい。居酒屋でよかった。居酒屋来たんだ。広くね、居酒屋。めっちゃ広い居酒屋。どんだけ椅子あるん？もちろん。私居酒屋大好きだよ。それにここ前から気になってたんだ。どんだけテーブルあるん？テーブルありすぎでしょここ。魚が美味しいって口コミだったんだけど、ほら、お刺身もこんなに美味しそうだし。うわ、いいな、お刺身うまそう。遠慮なく食べてね。うん、食べ方かわいい。言うまでもなく食べてたね。ごめんなさい、お腹が空いてたから。ね、なんかあれちょっと透けてない？ちょっと透けてない？大丈夫？は？しかし美味しそうに食べるね。うん、意識して食べづらくなっちゃう。食べづらくなっちゃう。というか、ハイト君も食べて。うん。ほら、これとっても美味しいよ。最高やん。はい、取ってあげるね。取ってあげる？ありがとう。嬉しいな。いつも食事って大体一人で食べるから。うん。こうしてハイト君と一緒に食べてると、いつもの何倍も美味しく感じる。へへへ、そうかな、そうかな。そうだね、お酒も美味しいし。太っちゃうね、太っちゃうね。もっとお胸がたわわになっちゃうね。酔いつぶれてもちゃんと解放するよ。でもハイト君には私の変な姿を見せて嫌われたくないし。かなちゃんならどんな姿を見ても嫌いにならない。キモキモ、ハイトキモ。ほら、そういうの簡単に言っちゃダメだよ。おキモいよ。そうだよ。ハイト君、本気で言ってるのか冗談なのか分からない時あるし。そうだよな。は？顔若いね。もう酔っ払っちゃった。もうお前その気になってんじゃん。 お酒のせいじゃないよ。ああ、なんだ。はあ、お腹いっぱい。ハイト君、今日はありがとう。ああ、デラボー楽しかった。デラボー楽しかった。使い方合ってる？使い方合ってる。デラボーってなんだっけ？え、もちろん、いまいちやったかな。もちろん。モロチン。よかった。私も大満足。またこうやって、二人でどこかに行けたら嬉しいな。そうだな、そうだな。ハイト君。へえ、ラハート出た。本当にありがとう。気をつけて帰ってね。うん、全然。いいんだよ。
うん、かなちゃんも、なんか、うん、かなちゃんも、じゃあまたね。これ1万5000円だ。ほんとに1万5000円だけ？え？食事代は？今日のアクターは楽しかったな。また一緒にアクター行けるように仕事も頑張るか。え？終わったねー、終わったねー。あ、6月10日、地獄の5日を過ぎて、収入ね。ちょっと、録画時間見てくんね。よっしゃ、録画時間見てきたけど、ちょうどよかったから、今回はね、ちょっと一旦、これで終わりたいと思います。また次回、やっていくんだけど、いや、楽しみ、次回が。かなちゃんとどうなるのか。もしかしたら、結ばれるかもしれない。結ばれる。キャーキャーやべえ、このゲームめっちゃ面白い。また次回続きやっていきたいと思います。はい、ということでね、今日のゲーム実況はこれで終わりだと思います。さよなら。